本身十一月会搬嘅足地市场，而家延期到最快出年二月，多咗时间去食多转。咁出发前不如先做啲功课。呢套啱啱上画嘅足地纪录片，记录咗成个水产市场嘅内部运作，货物点样一手交一手，拍卖嘅实况，仲有市场入边嘅人情故仔。当中仲揾咗唔少名厨带路，净系睇佢哋用时令水产嚟做寿司，就已经流晒口水。興味を持ったのは初めて築地に行った時に、本当に自分日本人も全然知らない場所だな、知らない場所っていうか知ってるようで知らない場所だなと思って、結構日本でも多分お店の看板であったりとかメニューであったりとか、あの居酒屋とかに行くと築地直送とか、築地って文字っていろんな町中にあったりするんですけど、で結構そういう文字に結構慣れていて、築地っていうのが記号っていうか、そういう象徴、そういう場所としてはあったんだけど、実際行ってみたら自分が想像していたような場所とは全然違って。佢話裡面做嘢嘅人都有一種自豪感，特別係做好一件事嘅職人精神令到佢好感動。坊間有好多關於築地嘅採訪，但係就冇一部係電影，於是佢就用咗一年半嘅時間採訪超過咗150個人，拍足600個鐘頭，浓缩成为荧幕上面111分钟嘅精华。佢形容足地系一个好古老嘅地方，里面嘅人中意面对面交流，买卖双方所重视嘅并唔系钱。あれだけのお店が築地の中にあるんですけど、それぞれ専門店だったりとか得意とする分野があったりとか、お店独自のカラーがあるんですよね。中で料理人の方たちとかはそこを信頼して。通ってるっていうところが本当に僕が築地を取材している中で一番驚いたというか。餐厅嘅买手只会去固定一间铺头入货，铺头知道餐厅需要啲乜嘢，亦都会喺镜头入边尽力为佢哋选购，所以一旦认定咗对方就唔会改变。纪录片入边并冇提及到搬迁嘅话题，咁佢自己究竟点睇呢？寂しいな。築地がなくな、豊洲がどうこうっていうのも築地がなくなってしまうことが寂しいな。思うんですけど、まあでも市場って本当に生きてるし、常に時代のニーズによって変化してきてるんですよね。ずっと築地も時代の今の僕たちのニーズによってどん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 中の環境も変化してきてるし、そういう意味では今の僕たちが求めてるニーズっていうのが築地に残るっていうことよりも。豊洲に行ってより今のニーズに適合するような市場になるっていうためにはしょうがない面も多くあるんじゃないかなというのは思います。佢认为要搬其实亦都系冇办法嘅事，所以就希望透过镜头将呢个故事延续落去。